レンガの音しかしません。すごくでかくて重い音が、今日も早速音を取ってまいりましょうか。今日取る音で使う道具はこちらです。レンガですね。レンガの音はレンガの音なので、マイクを通して取るとどう変わるかっていうところをやってみたいと思います。はい。レンガですね。レンガですね。じゃあ今度マイクを寄せてみたいと思います。先生、レンガの音しかしません。ではですね、はい。ヘッドホンで聞いてみましょうか。マイク通すと重たいですね。さらに魔法の粉を。わあ。なんかダンジョンの扉みたいな音がします。そうですね、こうやって作ってます。とっても楽しかったです。待ってます。